もしもし、台風さんですか？おう、台風、久しぶり。元気？うん、こっちは普通。あいや、特に用事はないんだけどさ、近くに来てるっていうから電話してみただけなんだけど。うん、うん。へえ、そう。うん。へえ、そうなんだ。わあ、へえ、そっか。てか、お前の仕事あんまり頑張られすぎるとちょっと困るんだけど、まあ気をつけて。寒くなるから節々に気をつけろだって。うん。はい。ああ。うん。うん。わかった。